実際資金っていくらぐらいあれば、一番簡単なのは、要は年金とか副業とか何でもいいんですけど、収入に対して支出の方がより少なかったら1円もいらないんで、下手すると。だからそこの設計ができるかどうかだけですよ。だからどんなにあったって収入より少ない支出の組み合わせで老後を迎えたら大体も不安ですよ。そこのバランスだけですよ、そこのバランスの部分でみんなそこを見えないで怯えてるという状況です、だからちゃんと計算してみればいいんですよ。大事なことって僕人間関係と健康の方が全然大事だと思います、優先順位としては僕絶対そっちだなと思ってて、まあ、とにかく適度な運動をずっと続けることと、人間関係にダイバーシティ、まあ、要はすごい多様な人間関係を作り上げること、この2つがすごい重要だなと思っていて、で健康に関して言うと、例えばだから歯周病の人ってやっぱその認知症になりやすいっていう研究結果もあるので、認知症、生活障害病、がんとかいろいろ全部出てますよね、確かにお金の話で分かるじゃなくて、健康とか人間関係もしっかりと老後に困らないように準備しとこうと、健康と人間関係さえあればお金いらないと思ってます、どっちかっていうと、まあ、お金は国がくれますからね、最悪くれるじゃないですか、くれる額がね、刑務所以下の生活だったらそれはあれかなと思うけど、めちゃくちゃリッチな生活できますよ、健康と人間関係は国がくれないというのが名言ですよね、健康と人間関係はくれないんで、特に僕人間関係さえあれば困った時にやっぱどんなやつでも助けてくれるんですよね、それぞれ人にはいいところがあるんですね、いいところだとね、助けるのは気持ちいいんですよ、人間って自分が助けられる場面がある時は助けると、なんかこのオキシトシンが満足するんで、ああなるほど、快感なんですよ、快感なんだ、人に頼るっていうことに慣れてた方がいいですね、そうですね、困った時に困ってます助けてくださいって素直に言えるプライドのない人が、いいと思いますよ、みんなねそれができないんですよ、堀井さん意外と言ってますよね、僕すぐ言っちゃいますあのね、今そのロボットとか AI がやる仕事をしてる人たちって山のようにいるじゃないですか、彼の仕事なくなるじゃないですか、彼ら何していいのか分かんないんですよ、分かると思います彼らが、すぐには分からないと思いますよ、でもきっとなんとかなりますよ、いやきっとなんとかなりますよっていうのがどういうふうになんとかなりますよっていうのが、じゃあ分かりますか、いや過去じゃなくて、これね、若い人たちがそうなっちゃうわけですよ、だからつまり定年後のサラリーマンみたいになっちゃうわけですよ、定年後のサラリーマンのお父さんが、じゃあなんとかなってますか、なってませんよ、なってないですね、やることを言ったら分かんないじゃん、ね、やることがなくて、毎日満員電車に揺られて、サラリーマンでなんか40年間ぐらい会社に通ってた人たちが、いきなりその人間関係全部なくなって、家帰ったら奥さんは自分のなんか人間関係築いてて、子供もいなくなって一人ぼっち、さあどうする、ボケるしかないみたいな感じになってるわけじゃないですか、でも過去そういう変化なんかが起きていて、みんなこう人口の9割が農業ですという時代から、みんながこう工場で働くような時代になって、で工場で働く人たちも今減ってきて、サービス業が大半じゃないですか、農業の時代とか工業の時代にまさか人類の半分以上がサービス業で働くなんて誰も想像できないわけですよ、だから今から50年後に我々がどういう仕事をしているかも多分今の我々は多分想像できないと思うんですよね、今回に限っては仕事がなくなるっていうのはなんかちょっとそうかもしれないし、過去と同じように我々が想像しない新しい働き方、仕事が出てくる可能性も高いんじゃないかなと思います、ね、もちろん出てくるんだけど、その一番多分やばい人たちは、その変化に当面対応できなくて、社会不安を煽っていくと思うんですね、そうそう、だからこそ社会保障制度が必要だ、いやいやいや、だからそれを金で解決金じゃないんですよ、これは金の問題じゃないと思っていて、今の定年後のサラリーマンって金は持ってるんですよ、だから団塊の世代は金持ってて退職してやることなくてボケるんですよ、だから俺はそれを金で解決できると思ってるところがおかしいと、じゃあ金でない社会保障を作りましょう、いやだからそうなんだけどそういう議論にまだなってないわけですよ、だから俺はあの2000万円の問題何重にもおかしいと思っていて、そもそも金だけじゃねえと、いや、そもそも生きていく金はあるよと、で最悪生活保護でなんとかなりますよっていうふうに金の面は担保されてます、生きていくっていう最低限、ただよりよく QOL を上げていくっていうところで言うと、じゃああれ2000万円あって QOL 上がるんですか、上がりませんよね、だからもっと人間らしく生きるためには何をしなきゃいけないかっていうと、さっき僕は働かざるを得ないと言ったのは、今の働かざるを得ないじゃないですか、スーパーのレジ打ちをやってくださいパートでっていう話をしてるんではなく、なんかわかんないけどグランドシニアのゴルフプロになるとかわかんないけど、レッスンプロになるとか、例えば、だからそういう遊びとか
の世界で彼らが活躍できるような枠組みを作ってあげなきゃいけなくて、でもそれ誰もやってないよっていう。俺は HIU と作ってやってるんですよ。